皆さんこんばんは。はい、これから、ね、30分ぐらいやらせていただき、中西隆史と申します。ね、なんだろう、うん、すいません、ちょっと正直言ってだいぶ飲んでますので、ね、でそういう感じで、ね、やらせてもらえたらな。喋るのが大好きで、ほっとくときっとこのまま30分喋れますよ。まあ、だけど、あ、戻ってみえましたか。今日は僕は実はいつも喋りすぎるので、でも今日はもう歌に徹するという思いで朝そう思って来ましたけど、ちょっとまあいろいろどうしようかな、まあ適当にやりますね。何曲か歌いますけど、知らない曲は知らないと言ってもらったら途中で止めますからね。いや、できればね、オリジナルはやれないのでカバーばっかり、洋楽、邦楽で結構ね、ちょっと古めです。申し訳ないですけどね。じゃあ、早速ですが、あれですよ、今日のお客様たちの、こう、どういったらいいの？に合わせたつもりの歌を1曲目、合ってなかったら、知らないって言ってもらったら、ね、さっき言ったようにね、次の曲どんどんいきます。夜明けの来ない夜はないさ、あなたがぽつりゆうって聞いたことあります？なんとなく、え、いや、きっと、あ、サビに行ったらわかるかもしれない。灯台の隅先で暗い海を見ていた、そうな時もあなたがそこにいたから、生きてこられた。朝日が水平線から光の矢を放ち、包んでゆくの海色の地球。ここまで歌ってまだ知らないですかね。聞いたことない、聞いたことある人、はい、あ、よかった。これ途中ですけどね、解説するとこれ、松田聖子さんの曲です。松田聖子さん、あんまり有名な曲じゃないのでね、でもこれは、松田聖子さんフリークの間ではやっぱりこれはこの曲はね、で、さらに言うと、あ、ね、まあいいか、いいですかね、そういう 歌ですけどね、これここまで喋って途中で止めて、あとはこの続きを歌うかどうかって言ったところで、ちょっとあれですわ、半分ぐらいだったので、言葉がね、もうね、出てこないですよ。見せ場違うな、聞かせ場のところだけをこの後はしょってそこに行きますね。一つしかない、私たちの星を守りたい。で、なんか素晴らしくないですか、これ今ので。
一つしかない私たちの星を守りたい、ね、そうなんですよ。朝日が水平線から光の矢を放ち、覚えてる。あの、このね、聖子ちゃんのオリジナルは素晴らしいですから、ね、あの、初めて聞いた人もぜひね、YouTube で検索してね、この後ね、聞いてもらうといいですよ、本当に。僕はまあ、それを皆さんに知ってもらえただけで、今日は、あのね、もう、あ、いや、時間がやばいですからね、もうすでに、5分経過ですね。はい、こんな感じでやっていきますけどね。じゃあ次は何を歌おうかなと、あのちょっとあのね、すいませんね。今日はね、とてもあの若いあのお客様たちがいらっしゃるので、もうちょっとあの普段の僕はもうちょっとなんか眠そうですよね。眠そう。そうそうそう。うん。そんなことないですか？予想ごと。予想ごとですか？あ、いやいやいや、あ、いいですよ。はいはい、そう。明日が大変なんですね。あ、じゃあ予想ごと考えとってください。そろそろね、あのね、若いお客様たちはあのもう帰らないというかね。いいですか？ルリ色の地球、松田聖子で検索して。ぜひぜひね、素晴らしいですから本当に、はい、ね、はい、ありがとうございました。じゃあまたあの中西隆と言いますので、もしね、あのよかったらね、またね、あの来てもらったらね、ありがたいですね。はい、お疲れ様でした。どうも、はい、拍手。はいはいはい、違うか、はいはい。で、そうですね、僕は多分今日はね、4曲ぐらいやれたら御の字かなと。で、うん、次はまたね、有名な曲をやりますけどね、うん、こうさっきのあのクジラでしたっけ？クジラじゃないな、このカポ。僕のはこういう、このね、オーソドックスなね。でもこれ、もう、かれこれ、多分何代目かな、こういろんなとこで。あの、ちょっとで、ね、だけ僕のこだわりの話していいですか？これね、チューニングメーター、ありますね、これ。皆さん、ここにつけっぱなしでやってるじゃないですか。僕はね、外します。なぜかというと、あの僕やっぱりこうギター大好きで、 ある意味ギターフリークなんですよ。でこのね、ギターのヘッドというのは、このデザインはこれ洗練された素晴らしいデザインなんですよ。それをここにですよ、このこういうやつをこうつけて、つけっぱなしっていうのはちょっと僕の中では許せないです。いや、あのあくまでも僕の個人的なあれなので、なんかでもすごい、また予想と考えてます？外す、外しますよね。あ、で、あ、いや、理解していただける人が、まあ、どのくらいいるかっていうのはあるんですけど、でもやっぱりね、ギターってね、こう美しいじゃないですか。あ、そういう、そういう理由じゃないですか。ギターはね、やっぱり美しいもので、こう大事にこう
扱ってできないもので、こういや考えてみてください。ね、大事な彼女に、彼女の頭になんかこういうのをこうつける、つけっぱなしっていうのはありえないですよね。外してください。だけど、ね、あの弊害があります。なくします。忘れます。というあのそういうリスクを踏まえた上で、でも理解していただける方はやってもらったらいいかな。なんかごめんなさいね、すごくしょうもない話でさ、申し訳ないです。ちょっとね、今日はね調子が悪いです。喋りがね、いまいち。じゃあ次は、次もね、あの、今日はね、有名な曲だと僕が勝手に思ってる曲を。したけどね、あの、これあのあれですよ、大事な人がこう旅立っちゃったっていう歌、まあ、そういう歌結構ねいろいろありますよね。であのちょっと真面目な話というか、あのもう一個僕大好きな曲があって、今日はちょっとこれ時間があるので歌わないですけど、あのあのこの触りだけで歌そう仕上げて、っていうのね、花水木ってあるじゃないですか。あれってあの、まあ皆さんご存知かもしれないですけど、あの曲っていうのは、かれこれもう 10年近く前、911ってあのアメリカの同時多発テロ
がありましたよね。あの時のこう、あれにこう巻き込まれてした、巻き込まれてしまった人の、あの思いを歌った歌だそうなんです。で、僕全然知らなくて、でもいい曲だなって思って、歌い出して、歌い出してからこうそれを知って、あ、そうなんだって思って、まあだからなんだってことじゃないですけど、そういう歌らしいですよ。ね、知ってました。知ってた。ごめんなさい、皆さん知ってた。知ってた。よし。じゃあ、ガラッと話を変えてですね。ちょっと前にですね、去年、おととしですね、おととしね、映画がね、流行った映画があるんですよ。すごく流行った映画があって、音楽に絡む映画で、流行った映画といえば、何やりますかね？何やります？あれですよ、あれ。あれ。あれなんですよ、ボヘミアン・ラプソディって。ね、見に行った人、映画館に見に行った人。意外と少ない。意外と少ないと、ちょっとこの先の話がちょっとなんか話になるんですけど、僕ね、実は映画館にね、見に行ってないんですよ。で、もう、クイーンはね、僕にとってはアイドルで、それこそ1990年代に遡って、3枚目のアルバムとかもレコード屋に LP レコードを買いに行ったっていうぐらいの、で、そのくらいのあれで、だから、その、なんとなくですね、あの映画、要するに僕の中でクイーンはやっぱりフレディ・マーキュリーなんです。フレディだし、ロジャー・テイラーだし、ブライアン・メイだし、ジョン・ディーコンだし、あの人たち以外はやっぱりクイーンじゃないっていう思い、ごめんなさいね、ちょっとわからない人かもしれないですけどね。というのがあって、あの映画がすごい爆発的にバーンとヒットした時に、やっぱり違う人がやってる映画だから、ちょっと、いや、ちょっと待てよっていう思いがずっとあって、だから見に行かなかったんですよね。で、ずっと引きずっていくうちに、あれですよ、テレビにね、CM が流れるようになりました。スタヤで、ボヘミアン・ラプソディ100円っていう、要するにレンタルが始まって、100円か、クイーンが100円かって思いつつも、結果的にはレンタルを借りてみたんですよ。ただ、あれですよ、100円じゃないですよ。100円では借りてないですよ。さすがに100円は、と思って、ちょっと違うところで、ちょっと高めのところに行って、ブルーレイディスクですね。DVD じゃなくて。それを借りて見たんです。もうね、もう最初のタイトルバックのところでアウトでしたね、もう。号泣というかね、ちょっとすごいマニアックな話になっちゃうけど、タイトルバックは20世紀ボックスのチャラララン、チャラランチャラランチャラララっていうのが、あれは、ブライアン・メイがギターオーケストレーションでやってるんですよ。どうでもいい話ですかね、ごめんなさい、わからない人にはごめんなさいね、僕の中では。寝ちゃいますね、大丈夫ですか。ということで、よし、じゃあそろそろ時間もいい頃で、それで何が言いたいかというと、でもうそれ大好きで、見てやっぱり良かったです。あれだけ爆発的にヒットするだけのことはあると思いました。で、次に歌う曲はそれにまつわる曲というかね、ただ僕がこれから歌う曲は、これはぜひ言っておきたいんだけど、
あの映画がヒットする前から僕はこれを一人で歌っていて、確か一番最初にお披露目させてもらったのはここ2年か3年ぐらい前のここのカフェ B さんのあの忘年会ライブで最初にやらせてもらって、それ以来あのライブのたびにほとんど毎回これをね、あのこれともう一個ちょっと売りの曲が、僕にとってはもう売りの曲なんですけど、をやらせてもらってます。ちょっとね、あの聴いてください。It's just a real life. It's just fantasy. Call it a last night. For reality. Open your eyes. Look up to the sky.
定させてしまいますね。で、はい、じゃあ最後の曲ですけど、最後はですね、ちょっとね、皆さんと一緒に歌いたいな、そういう曲をやります。これね、全体的な感じを取りながら、あ、動き回ってる感じ、顔映されたくないよって方いますか？大丈夫ですか？じゃあこっからこ移動する感じで、まあでもポール・マッカートニーの曲というか、トラディショナルな曲で、メアリーのコースって、メアリーのコースってのメアリーハードリルラン、リルラン、メアリーさんのコースっていう曲を、あの歌詞にポール・マッカートニーがですね、歌詞をつけてちょっといい感じで歌ってる曲で、これがね、なかなか皆さんと一緒に歌うのが楽しいかな、こんな曲。メアリーハードリルラン、Peace and white and snow everywhere, every winter now is sure to go. You could hear the singing la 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 チャンスください。いいですか？
2人増えた、2人増えたよ。ありがとうございました。